これが本当の日本ですか。日本を軽蔑し、母国では悪い噂ばかりを聞かされて育ったイギリスの音楽大学に通う生徒たち、彼女たちが耳にしてきたのは、日本は危険で遅れた国だという一方的な情報ばかりでした。そんな先入観を抱いたまま、彼女たちは留学のために東京の地を踏みます。ところが、滞在中に訪れた新宿駅の地下街で、想像をはるかに超える出来事が彼女たちを待ち受けていました。そしてついには、地下鉄のホームで涙を流すという、予想もしていなかった展開へと進んでいきます。信じてきた常識が音を立てて崩れていく中で、一体何が彼女たちの心を動かしたのでしょうか。日本をバカにしていたイギリス人が受けた衝撃とは、早速見ていきましょう。イギリスの名門音楽大学に通うエミリー、オリビア、シャーロットの3人は、それぞれピアノ、バイオリン、チェロを専攻し、将来有望な若き音楽家として知られていました。学内では常に注目を集める存在であり、どのコンクールでも上位に入賞する実力者たちでした。しかし、そんな彼女たちが密かに抱いていたのは、ある国への強い偏見と軽蔑でした。その国とは、日本です。3人の考え方に強い影響を与えていたのは、中国出身の音楽教師でした。その教師は、優れた技術を持つ反面、個人的な思想を生徒に強く押し付ける人物でもありました。授業の合間には、日本に対する否定的な発言が繰り返されました。日本は全て中国の真似、文化も音楽も独創性に欠ける。表面だけ綺麗で中身がない。そのような言葉を日常的に聞かされてきた3人は、いつしかその内容を疑うことなく信じるようになっていたのです。特に教師が強調したのは、日本社会の危険さでした。日本人は表向きは礼儀正しく見えても裏ではずる賢く、外国人に対しても冷淡である。とりわけ女性には冷たいどころか、むしろ売春の対象として見ている。といった内容でした。教師は語気を強めながら、日本に行ったら絶対に気をつけなさい。特に夜の繁華街では外国人女性が狙われる。と忠告しました。このような教育を数年間受け続けたエミリーたちの中には、次第に日本は危険でそやな国だというイメージが根付いていきました。ニュースで流れる日本の情報も、教師の語る内容を裏付けるものにしか見えなくなり、自然と日本を見下すようになっていったのです。そんな彼女たちに思いがけない転機が訪れます。大学の交換留学プログラムの一環として東京にある提携音楽大学への1年間の留学が決まったのです。エミリーとオリビアは最初断ろうとしましたが、教授陣からはこのチャンスを逃すと卒業後のキャリアに響くと説得され、しぶしぶ受け入れました。シャーロットは少しでも敵情視察をしようという好奇心もあって参加を決めました。出発の日、彼女たちは口には出さないまでも、どうせ大した国ではない、と高をくくっていました。内心は、野蛮で遅れた国に、どうせ短期間だけ付き合えば済む、と考え、失望する準備すらできていたのです。成田空港に降り立った瞬間、エミリー、オリビア、シャーロットの3人は目を疑いました。日本に来たというのに、第一印象はまるで近未来都市。空港の床には一つのゴミも落ちておらず、利用者は整然と行動し、案内板も多言語で表示されています。入国審査の対応も迅速で丁寧。職員の誰もが笑顔を絶やさず、むしろイギリスの空港よりも効率的で心地よいと感じられるほどでした。こんなに秩序がある国が、あの教師の言っていた民度が低い国なの。心のどこかでそう思いながらも、3人は無理やりその違和感を封じ込めようとしました。まだ、日本の本当の姿を受け入れる準備は整っていなかったのです。乗り換えのために向かった京成線では、さらに予想を覆されました。プラットフォームには整然とした列ができており、誰もが順番を守って静かに並んでいました。電車の中では、乗客たちが携帯をマナーモードにして会話を控えている姿が当たり前のようにありました。車内の清潔さも際立っており、落書きやゴミは一切見当たりませんでした。東京に到着し、最初に目にした街並みに、彼女たちは思わず立ち尽くしました。ビルは高く、道は広く、人々の歩き方までどこか洗練されています。通りを歩けば、すれ違う人々が軽く会釈をしてくることさえあり、その光景が不気味に思えるほど、彼女たちの中にあった日本像とはかけ離れていたのです。何なの、この違和感。口には出さなくても、3人は内心で強く動揺していました。それでも、教師の言葉が彼女たちの頭から離れることはありませんでした。日本人の親切さは偽り、裏がある。とにかく信用してはダメだ。そんな忠告が、彼女たちの心に根を張っていたからです。だからこそ、どんなに日本人の態度が丁寧であっても、これは見せかけに違いない、という思いが簡単には消えませんでした。また、街を歩いていても、男性の視線が気になって仕方がありませんでした。実際にはほとんど誰も彼女たちに注目していないのに、自分たちは狙われているのではないか、という疑念が消えず、不安が拭えません。しかし、
何気ない視線やすれ違いさえも疑いの目で見てしまう自分たちにどこかで嫌悪感を覚え始めていたのも事実でした。教師から聞かされていた日本は落ちぶれた国というイメージとは真逆の現実に戸惑いは日に日に募っていきました。技術、清潔さ、秩序、人の振る舞い、そのどれをとっても母国で植え付けられた先入観とは一致しませんでした。心がざわつく感覚、表面と中身の乖離に困惑しながら3人はまだ心の奥底でこれは日本の演出なのだと思い込もうとしていました。自分たちの信じてきたものが崩れ始めていることに無意識に抗っていたのです。東京での留学生活が本格的に始まり、3人は提携先の音楽大学で授業を受ける日々をスタートさせました。初日は緊張と不信感でいっぱいでした。教師からは日本の教育は型にはまっていて創造性がないと聞かされており、退屈で単調な講義を覚悟していたのです。ところが彼女たちが受けたのは全く逆のものでした。ピアノ科のエミリーは最初の授業で日本人講師から即興演奏の指導を受け、その柔軟な教え方に驚かされました。クラシックの枠を超えて感情を音に乗せる表現技法は今までの自分の演奏にはなかったアプローチでした。彼女は机の前に座って譜面と向き合うだけが音楽ではないと初めて感じたのです。オリビアはバイオリンの授業で尺八と共演する特別プログラムに参加する機会がありました。西洋楽器とは楽器の調和は彼女にとって未知の領域でした。けれどその響きは決して衝突することなく、むしろ互いを引き立てて合っていたのです。音楽に国境なんてないんだ。彼女は初めてそんなことを心から思いました。シャーロットもまたチェロのアンサンブルでは太鼓との合奏を経験しました。迫力あるリズムと深みのあるチェロの旋律が重なり合う中で、彼女は日本の音楽が持つという概念に衝撃を受けました。音と音の間にある沈黙に意味を持たせる表現、それは今まで学んできた西洋音楽とは全く異なる哲学でした。授業が進むごとに彼女たちは日本の音楽教育が模倣などではなく独自の美学と思想に基づいて発展してきたことを肌で感じ始めていました。そして周囲の日本人学生たちが持つ謙虚で勤勉な姿勢にも心を打たれました。教室内では誰もが真剣に音に向き合い、他人の演奏にも敬意を払い拍手を惜しまない、その空気感はどこか居心地の良い静けさに満ちていました。日本の音楽に触れ日本の人々と接する中で3人の中にじわじわと芽生えていたのは偏見の解体という静かな変化でした。けれどそれはまだ確信には至っていませんでした。週末、エミリー、オリビア、シャーロットの3人は少し気分転換をしようと東京の街へ出かけることにしました。目的地は日本でも有名な繁華街渋谷とファッションの発信地として知られる原宿、どちらも名前は聞いたことがありましたが、彼女たちは内心きっと混沌とした雑多な場所だろうと思っていました。しかし駅を出て最初に目にした渋谷のスクランブル交差点の光景に彼女たちは目を奪われました。信号が青になると四方八方から無数の人々が一斉に横断を始めます。その数は圧倒的でしたが、不思議と混乱は起きない。人と人がぶつからないよう自然と歩幅を調整し、スマートフォンを見ながらでもスムーズに歩く姿はある種の洗練されたダンスのようにさえ見えました。こんなに人が多いのに誰も騒いでいないなんてとエミリーは心の中でつぶやいていました。イギリスで同じ規模の人混みがあれば誰かが怒鳴り誰かがぶつかり、空気はもっと殺伐としていたはずです。しかし渋谷には人の波にすら調和があるように感じられたのです。その後原宿へ向かった彼女たちはさらに驚かされました。竹下通りを歩くとそこに渡したようなファッションを身にまとった若者たちがあふれていました。ゴシック調の服を着た人、アニメのキャラクターのような髪型をした人、着物にスニーカーというミックススタイルもありました。彼らは誰かに合わせるでもなく自分のスタイルを堂々と貫いていたのです。西洋の真似なんかじゃない、これは完全に日本独自の文化だ。オリビアの中でそれまでの認識が崩れていく感覚がありました。確かに一部の音楽やファッションは西洋の影響を受けてはいる。しかしそれを単に模倣するのではなく、日本人は自分たちの感性で昇華させ全く新しい形にしていたのです。そして何より驚いたのはその自由な自己表現を周囲が当たり前のように受け入れていることでした。派手な格好をしていても誰もじろじろと見たり嘲笑したりしない。むしろそこに個性や美を見出しているかのような空気が流れていました。シャーロットは原宿の路地裏で見かけた小さな雑貨店にふらりと入った時、店主の老婦人から話しかけられました。彼女は優しい笑顔でどこから来たのと英語で尋ねてきたのです。ほんの数分のやり取りでしたが、そこには倍々以上の人と人との温かい接点がありました。街を歩きながら3人はそれぞれに言葉にできない何かを感じていました。目に映るもの、耳に入る音、すれ違う人々の所作すべてが
これまで信じてきた遅れた国というイメージからはかけ離れていました。週明け、3人は再び集まり、新宿で買い物をすることになりました。巨大な駅の構内を抜け、複雑に入り組んだ地下街を歩きながら、目的地のカフェを探していた時のことでした。途中、ふとしたきっかけで、彼女たちは地下街の片隅にある小さなオープンステージへと足を向けました。周囲にはベンチが並び、数人の通行人が足を止めて何かを見つめていました。ステージの中央に立っていたのは、一人の青年。彼の手には三味線が握られており、ちょうど演奏が始まるところでした。少し乱れた黒髪に、シンプルな和風の衣装をまとい、無駄な言葉もなく、彼は黙って三味線を構えました。名前も知らないその青年は後に、たけしという名であると知ることになります。最初の音が響いた瞬間、3人はその場に釘付けになりました。空気が凍ったように静まり、周囲の喧騒がふっと遠ざかるような感覚に襲われたのです。三味線の音は予想していたものとは全く違っていました。古臭い伝統の響きではなく、むしろ斬新で心に食い込んでくるような力がありました。音の一つ一つに重みがあり、それでいて切なさや優しさ、怒りや祈りさえも内包しているように感じられました。エミリーは音楽としての完成度の高さに驚き、オリビアはその即興的とも思えるメロディの中にバイオリニストとしての自身の枠を壊されるような衝撃を受けていました。シャーロットに至ってはチェロの低音が持つ重厚さと通じる部分を三味線の張り詰めた音色の中に見つけ、思わず息を飲んでしまいました。たけしの指はまるで風そのもののように弦を滑り、時に激しく時に繊細に音を紡いでいきました。まるでその場にいる全員の感情を吸い上げ、音楽という形で還元しているかのような演奏。その音がまっすぐに彼女たちの胸を貫いていったのです。これが日本の音楽なの。オリビアの心にふとそんな思いがよぎりました。教師が言っていたような模倣しかできない国がこんなにも深く独創的な音楽を生み出せるのだろうか。いや違う、この音は日本だけのものだ。今ここにいるからこそ生まれた生きた音だと彼女は確信しました。演奏が終わると会場にはしばしの静寂が訪れました。拍手も歓声もない。ただ圧倒され言葉を失った観客たちの沈黙。それがようやく破られたのは誰かがぽつりと拍手を始めた瞬間でした。次第にその拍手は広がり、大きな歓声へと変わっていきました。エミリーたち3人は立ち尽くし、拍手を送りながらも自分たちの中にある感情を整理できずにいました。ただの音楽を聴いたわけではない。自分たちの中にあった壁が音で崩れ落ちた、そんな感覚に近い衝撃でした。たけしは深く一礼し、控えめな笑みを浮かべてステージを降りました。3人はその後ろ姿を見つめながら何も言葉が出ませんでした。ただ胸の奥に熱いものがこみ上げてくるのを感じていました。たけしの演奏が終わり、ステージが静寂に包まれる中で、エミリー、オリビア、シャーロットの3人はその場から動くことができませんでした。体は確かにそこにあるのに、心だけがどこか遠くに連れて行かれたような不思議な感覚に陥っていたのです。音が止んでいるのにまだ音が響いているような余韻が胸の内側を静かに震わせていました。最初にその感情が溢れ出したのはオリビアでした。彼女の方に一筋の涙が静かに伝え落ちたのです。バイオリンという西洋音楽の象徴ともいえる楽器を学んできた彼女は自分の中で無意識に日本の音楽は劣っていると思い込んでいました。教師の言葉を鵜呑みにし、日本の文化には創造性がなく感情の深さなどないとさえ感じていた。だが今目の前で自分の常識を打ち壊すような音楽が響いたのです。その音には情熱があり、悲しみがあり、誇りがあった。そしてそれらが見せびらかすのでもなく、ただ自然に聴く者の心に寄り添ってくる。オリビアはそのことに打ちのめされるような衝撃を受けていました。隣にいたエミリーはそんなオリビアの様子を見てそっと肩に手を置きました。自分もまた同じ感情を抱いていたからです。たけしの音楽にはピアノの音にはない間の美しさがありました。音が鳴っている時だけでなく、音が途切れた沈黙にこそ深い感情が込められている。そのことに気づいた瞬間、エミリーはこれまでの自分がどれほど偏った目で音楽を見ていたかに気づいたのです。シャーロットもまた涙をこらえることができませんでした。チェロの深い響きに似た三味線の震えるような低音が彼女の中に眠っていた感情を呼び覚ました。自分が学んできた音楽は確かに美しかった。でもたけしの演奏には誰かのために祈るような願いがあった。そこには技術では説明できない魂の叫びがあったのです。3人の瞳から次々にこぼれた涙はそれぞれの偏見、傲慢、そして無知に対する悔しさの表れでもありました。日本を見下しバカにしていたのは自分たちの方だったのだとようやく気づいたのです。そして何よりもこの国の文化や人々はそれを責めることなく、ただ静かに
音楽という形で真実を語りかけてくれた。そこに彼女たちは深い尊敬と感動を覚えたのです。これが本当の日本なの。オリビアの口からこぼれたその言葉は、これまで彼女が心に閉ざしてきた問いへの答えを自ら引き出すような響きを持っていました。あの教師が語っていた日本と、今ここで自分たちが体感している日本、その違いはあまりにも明白であり、もはや否定することなどできなかったのです。演奏が終わり、会場の空気が落ち着きを取り戻した頃、3人は少しずつ冷静さを取り戻していきました。目の腫れを袖で拭いながら、オリビアがそっと言いました。話しかけてみたい。その一言に、エミリーもシャーロットもうなずきました。もう、ただの観客ではいられない。音楽を通じて心を動かされた今、どうしてもこの思いを本人に伝えたかったのです。たけしは、ステージの近くで三味線の手入れをしていました。気さくで柔らかい表情を浮かべながら、彼女たちの存在に気づくと自然な笑顔で迎えてくれました。英語が話せるのか不安だった3人でしたが、たけしは少しぎこちないながらも、しっかりと意思を伝えられる英語を使い、彼女たちの感動を静かに受け止めてくれました。ありがとう。その言葉だけで、全てが報われる気がします。彼のその一言は、派手ではなく、むしろ控えめでしたが、3人にはとても誠実で真摯な人柄が感じられました。たけしは、三味線との出会いや、自分がどうして路上で演奏しているのかを語ってくれました。プロの演奏家としてステージに立つこともあるけれど、もっと多くの人に日本の音楽の良さを知ってもらいたくて、こうして地下街などでの演奏も続けているのだと。三味線という伝統楽器が古臭いものではなく、今も生きた音楽として存在していることを肌で感じてほしい、そんな強い思いが彼の言葉からにじみ出ていました。エミリーはふと自分の中にあった偏見のことを打ち明けようとしました。しかし言葉が詰まりました。たけしがもし外国人に対して冷たい人だったなら、正直に話すことができたかもしれません。けれど、目の前の彼は、あまりにもまっすぐで、温かかったのです。それでも彼女は、小さな声でこう言いました。日本人の男性には気をつけろって、言われてきました。あなたのような人は、正直、想像していなかった。たけしは少し驚いたように目を丸くしましたが、すぐに穏やかに微笑みました。そしてこう返しました。僕たち日本人も外国のことを誤解していることはあります。偏見ってどこの国にもあるものですよ。でもこうやって直接会って話せばきっと分かり合えるって信じてます。その言葉はまるで心に優しく触れる音楽のようでした。オリビアの表情が和らぎ、シャーロットは小さくうなずきました。今まで警戒心を抱いていた日本人男性、その中にこんな風に純粋で温かい人がいるという事実だけで3人の中で何かが変わったのです。この出会いはただの一時的な感動ではありませんでした。それは彼女たちの中にある世界の見え方そのものを変えていく始まりだったのです。たけしとの出会いがエミリー、オリビア、シャーロットの心に静かな波紋を広げていきました。それまでの彼女たちは日本という異国の中でどこか壁を作り距離を置いていたのです。しかし今その心の扉がゆっくりと確かに開き始めていました。最初の変化はごく些細な場面に現れました。例えば大学の教室、以前は話しかけることすらなかった日本人学生たちと気づけば自然に会話を交わしていたのです。笑顔での挨拶に始まり、演奏のアドバイスを交換し合う日々。音楽という共通の言語が言葉の壁を軽やかに越えて心と心を結びつけていました。そんなある日、連絡を交換したたけしからメッセージが届きました。今度セッションしませんか。その一言をきっかけに放課後や休日には楽器を持ち寄ってセッションを楽しむ中へと発展していきました。ジャズ、クラシック、邦楽の旋律が交差するその空間は彼女たちにとって特別な意味を持つようになったのです。休日には音楽以外の世界にも彼女たちは足を踏み入れました。エミリーは邦楽の楽譜を読み解きながらピアノで再現するという挑戦を続けていました。オリビアは三味線体験にのめり込み、和の音に新たな魅力を感じていました。シャーロットは日本庭園を巡ることを楽しみにしており、その静けさの中で心のざわめきが不思議と落ち着いていくのを感じていたのです。ある日、コンビニのレジでお釣りを受け取った時のこと、両手を添えてお金を渡す店員の所作に彼女たちはただのやり取り以上の意味を感じ取りました。その丁寧さには相手への思いやりが確かに込められていたのです。街を歩けば道に迷う人に自然と声をかける人々の姿、混雑した電車内で交わされるすみませんの一言、その一つ一つがかつては見えなかった日本の優しさを3人の心にじんわりと染み込ませていきました。あの頃、日本を冷たくて遅れた国と見下していた自分たちの視野がいかに狭く、そしていかに無知だったか。今ではそのことを心から恥じていました。偏見とは自らの足で歩き、自分の目で確かめるまで消えることはない。しかし一歩を踏み出せば世界はこんなにも広く暖かくなるのです。そして何より
そんな変化を素直に受け入れられた自分たちを3人は心の底から誇らしく思っていました。季節は一巡し、エミリー、オリビア、シャーロットの3人にとって日本での留学生活が終わりを迎えようとしていました。1年前、日本に降り立った時の不安や偏見が今ではすっかり色を変え、この国が彼女たちにとって離れがたい第二の故郷となっていたのです。帰国当日、成田空港へ向かう電車の中、3人は並んで座りながら流れゆく車窓の風景に目を向けていました。高層ビルが並ぶ東京の街並み、整然と並んだ駅のホーム、そして優しく響くアナウンス、どれもが懐かしく、まるで旧友との別れを告げるかのような静かな悲しみを胸に運んでいました。空港のロビーに到着すると、そこにはたけしの姿がありました。彼は約束通り彼女たちの見送りに来てくれていたのです。笑顔で手を振るその姿に3人の目には自然と涙がにじみました。言葉は少なくても伝わるものが確かにありました。チェックインを終え、搭乗ゲートの前で4人は輪になって腰を下ろし、最後の時間を静かに共有します。私たち本当に変わったね、そうつぶやいたのはオリビアでした。変えてくれたのは日本だったよ。エミリーが言葉をつなぎます。あの時信じていたことがどれだけ偏っていたか、全部自分の目で見て知ったよね。確かに日本には問題も課題もあります。でもそれ以上にそこには人の温かさがあり、文化の深さがあり、技術の精緻さがあり、そして何より日常の中にある美しさがあったのです。そしてたけしの存在もまた彼女たちにとってかけがえのないものでした。別れ際、たけしはこう言ってくれました。日本を好きになってくれてありがとう。でもそれ以上に自分の目で見て自分の心で感じてくれたことに僕は感謝しています。その言葉は今も彼女たちの胸の奥深くに刻まれています。登場アナウンスが流れ、いよいよ別れの時、たけしと3人は固く手を取り合い再会を約束しました。また一緒に音楽やろうね。それは願いではなく4人の間で交わされた確かな約束でした。ゲートへと向かう足取りは涙をこらえながらも不思議と軽やかでした。3人は過去の自分たちに別れを告げ、新たな一歩を踏み出そうとしていたのです。空港の窓越しに見上げた東京の空にそれぞれが静かに誓いました。この経験を忘れないこと、自分の目と心で物事を見極めていくこと、そして偏見を壊す力は他の誰でもない自分自身にあるのだということ。こうしてエミリー、オリビア、シャーロットの3人は涙と希望を胸に新たな旅路へと飛び立っていきました。かつて涙を流した新宿の地下街の記憶をそっと抱えながら、いかがでしたか？本日の動画は以上です。あなたの感想をコメント欄でお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。